独断と偏見と偏見と偏見による桜草の魅力紹介。一旦簡単な解説。桜草のペットな彼女とは、桜草という学校の問題児や変人が集められる学生寮を舞台に、一般寮で猫を飼っていたことが学校にバレて桜草へと移ることになった主人公の神田空太は、癖の強い住人たちに振り回されつつ寮生活を送る羽目になってしまう。そして2年の春にイギリスから編入してきた桜草の新たな住人椎名真城の世話係に任命されたことで、さらなるめちゃくちゃな生活へと巻き込まれていくという青春学園ラブコメ作品である。以上解説終わり。桜草の魅力紹介。天才と盆栽の青春物語。本作の登場人物たちは明確に天才と盆栽で分かれており、空太たちが通う水明芸術大学附属高校、通称水高は、普通科の他に美術科や音楽科が存在し、校舎の2つはまさに芸術面での天才が集う科として全国でも有名となっている。空太を含めた盆栽の登場人物たちは物語を通して幾度となく才能の壁にぶつかることとなり、時にはその才能に嫉妬し、時には自分の才能のなさに嘆き絶望しながら、それでも前を向いて天才たちに近づこうと成長していく様子には共感が持てる部分も多い。さらに本作はそんな天才と盆栽たちが織りなす青春物語も見どころとなっており、高校生ならではのそれぞれが抱える悩みを丁寧に描きながらも、登場人物の成長とともに徐々に増していく恋愛要素をニヤニヤしながら楽しむことができる学園ドラマならではの卒業式会も涙が止まらなくておすすめ。サムゲタン。ペットな彼女。本作のヒロイン椎名真城は、一人では着替えすらまともにできないほど生活力が皆無であり、それゆえに桜草の管理人で真城のいとこである仙石千尋から、桜草内で一番まともそうな主人公の空太に真城の世話係、通称真城当番を任されることになる。真城は普通では考えられないほど常識力も欠けており、代金を支払う前の食べ物を勝手に食べてしまうといった犯罪をナチュラルに犯してしまうので、まさにペットのように目が離せない少女である。そんな人として欠陥だらけの真城だが、実は世界的な画家として名を馳せる天才少女であり、日本には漫画家になりたくて編入してきたという背景が存在する。普段の生活は人に頼りっきりで何もできない少女が、本当は世界的に必要とされている存在であるというギャップに衝撃を受けつつ、なんだか目が離せない独特の可愛さがあるので、マシロンからしか摂取できない成分を存分に堪能することができる。まさにオタクはこういうの好きでしょの化身である。物語を通してのマシロンの成長にも要注目。浴衣界大変感謝。以上魅力紹介終わり。他にも桜草のここが好きという点をぜひコメント欄へ。ご視聴ありがとうございました。